かれこれ3日。窯の火を絶やさず薪をくべる陶芸美術作家の近藤隆弘さん。およそ10ヶ月に及ぶ作陶の大詰めです。焼き物の町清水に近藤さんの祖父の名を冠したミュージアムがあります。祖父近藤雄三は白磁に呉須と呼ばれる顔料で絵付けを行う染付の第一人者、人間国宝に認定されました。父も染付を受け継いだ陶芸家です。祖父や父の作品に相対し、仏像彫刻のような瞑想する人体、自らの顔をかたどり、陶芸の技法で焼き上げた近藤さんの作品です。僕の場合は父とか祖父の仕事から勉強してますよね。染付というところが、自分の作家として展覧会をする、作品を発表するって言った時に、その単に父とか祖父の伝統的な染付を受け継いで作品を作るっていうことではなくて、そこからいかに自立するかっていうことが最大のテーマだったんですね。25歳でこの道に入り、幾何学的、抽象的な造形表現を模索してきました。こぼれ落ちる雫。土と火の芸術、陶芸に銀を用いて水のイメージを浮かび上がらせています。イギリスに留学してガラスを学び、磁器とガラスを組み合わせた作品。やがて人体を模したあの座像へ。3.11 をきっかけに自然と人間との関係っていうものをもう一度自分の中で考え直すというか、焼き物っていうのは土と火と水と空気とって非常に根源的なエレメントと深く関わる仕事ですよね。時代を映す自分の映せ身としての座像を作りながら自然と人間と問い直していくっていうような作業だったと思います。山科にある自宅兼工房。これまで前衛的な作品を創作してきた近藤さんは、今一度陶芸の原点である器に立ち返り、白磁の大壺に取り組んでいます。大壺一つを作るのに使う土の量は実に50キロ。2つの器を重ね合わせ、高さ60センチ前後の大壺にします。糊状の粘土、土塀を接着面に塗ります。近藤さん曰く、この大きさに意味があり、ただ伝統回帰しているわけではありません。今私のやってる白磁の大壺ってもう本当に自分が作れる最大の大きさなんですね。そこに何とか手がつくっていう。そうするとコントロールしようと思っても大きいためにコントロールできない要素がろくろの作業の中で生まれてくるわけです。大きいですから自分がこんな形にしたいと思ってもそうなかなかならないながらに作業が進んでいく。作為的でもあり、その中に偶然の要素、無作為的な要素、思うにままならない部分っていうのが大きいから出てくると。それがむしろ器の魅力に僕はつながるんではないかと。およそ1月半乾かした後、いよいよ上り窯で焼き上げます。
福井県大井町に陶芸美術作家近藤隆弘さんが監修した登り窯があります。小生室は3つ。手前の一番広い胴際に最も大きな白磁の壺を入れます。ゆっくりゆっくりゆっくり。せーの。まだ抜き。ここで当たっても。ついた。ついた。ついで1の間、2の間にも白磁の壺を入れます。すべての窯入れが終わると炊き口をレンガで塞ぎます。これから3日3晩、寝ずの番で窯炊きします。最初の火入れから3日後、胴際の温度は1100度を超え、窯炊きが佳境を迎えます。この温度計見ながら入れるタイミングを今見計らってる。あそこの煙突の煙が切れたらこの温度が上がり始めるんですよ。で角がへっこみ始めたらまあ簡単に言ったら薪を入れる準備っていう。火と語らい生きてきた30年。火は生き物。時折試験用の陶片を取り出して確かめます。白磁と同じ釉薬がかかってるわけですよ。でこれがどれぐらいの溶けでどうなってるかっていうのを見るんですよ。まだあかん、溶けてない。それぐらいで50キープ。量ですね。50キープ。50キープ。1250。溶けてるか。溶けた。綺麗ですね。綺麗ですね。溶けすぎてもないですね。いやいや、そんなこと。ちょっと溶きますよ。溶けるか。大丈夫だね。パパパパって入れて。胴際を急いで閉じ、一の間に移ります。一の間は胴際の熱で1000度近くに上昇。適温まであと250度。気が抜けません。電気窯でうちで焼くと完全に同じ感じの調子で上がるわけですね。でも薪窯でやると前と裏、要するに壺が大きいですから後ろと火前と火裏っていうのができるんです。ある種の作為っていうものから解放されるというのか、解放せざるを得ないっていうのか。常温に戻った5日後、いよいよ窯出し。経験豊富な近藤さんですら緊張する瞬間です。想定していた通りの焼き上がり。ところがこの壺は底が割れていました。実は割れも近藤さんの想定内。これなんかものすごいいいですよね。素焼きでもひびが入ってたことを分かってなおかつ温度の甘いところに入れたからまあある意味で無作為やけど意図して入れてる感じがありますよね。それがすごく魅力的なこの全ての割れがひびがいい割れにつながってますね。胴際の壺は崩壊。
低温で炙る時間が少し足りなかったようです。一番動いてるっていうか、いい意味で裏切られてるっていうか、あるステージ持ってって置いてやったら、完璧なものよりもこっちの方がはるかに魅力を放つことがありますからね。円、非対称。火のダイナミズムが発露したかのような割れ。陶芸美術作家近藤孝弘さん。作為と無作為、必然と偶然の狭間で創作を楽しみ、用途を超えた器の景色を眺めているのです。